着工を急げ。大至急レベル6へ兵を送る準備を。現場は壊滅的被害を受けている。おい、そこの下船危ないぞ。この艦隊が見えないのか。おい、おさっとするな。お前たちはここから逃げろ。我がと隊長、あれは。軍港がやられた。あんなことができるのは超大型巨人だけ。ベルトルトは巨人を